演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はこちら。どうも、今夜は最近こんな気持ちよね。やっぱり30を超えてくるといろいろと疲れやすくなってくるのかな。でも気合を入れなきゃいけない時もあります。なので今日はこちら、塩ビタドリンクと有馬にメディカルバランスでいいんですね。バランスでいいみたいです。を飲んでしっかり気合を入れたいと思います。まず初めて飲むアリナミンメディカルバランスから飲んでみましょう。アリナミンは飲んだことあるんですけど、こんなの出てたんですね。ゼリー飲料のようです。さーて、どんな味なのかな。体にいい栄養つけるのかな。いただきます。飲んでみます。アリナミンはかなりきますね。これチオピタは安心の飲み味です。こちらのアリナミンメディカルバランスはグレープフルーツ風味と書いてあるのですが、酸味じゃなくて苦味の方がかなり強烈にきましたね。かなり好みが分かりそうな味ですね。自分はまあ可もなく不可もなくな味でしたので、こちらの点数をついただきます。栄養が補給できるし、もうこの味だったらちょっと悩むかな。で、その塩ビタドリンクについては確か以前も飲んだことあるんですけど、すっきりとした飲みやすい味で美味しくいただくことができました。この2つで飲むんだったらやっぱりこっちを選んでしまいますね。というわけでこちらの点数とさせていただきます。やっぱり疲れやすくなってきますが、そういう時だからこそ体をケアして頑張りたいと思います。なので応援よろしくお願いしますね。それでは、身近用やブラックホール現れて、いや全部フラ読みに吸い込んじゃうんですか。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を応援していただけると嬉しいです。円円円パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。